こんにちは、ケイダです。今日は銀魂コラボガチャ引くべきかどうか最終考察をやっていこうと思います。今回ね、第1弾第2弾って言って、言うたらキャラが6体出たようなもんだと考えてもらって OK だと思います。その中でも、ガチャが違ったりするんで、どっちのガチャ引くべきかっていうところも話していこうかなと思います。各キャラの強い点弱い点を話しまして、総評価で引くべきかどうかを話していこうと思います。これはいつも言ってるんですけども、コラボキャラっていうのは二度とゲットできない可能性があります。今回みたいな復刻がない限りゲットできないし、モンストっていうのは他のゲームと比べてコラボ第2弾がマジで全然来ないんで、後から欲しくなっても入手が難しくなっております。あらかじめ言っておきますね。はい、では見ていきましょう。まずは土方と沖田ですね。現状僕唯一まだこれ持ってないんですけども、後々これ当てに行きたいと思います。強い点はマインスイーパーやるチャンチウィンドウ、ゲージ状態上回復、SS ターン短縮のアビリティを持っていますね。特徴としてはギミック、この地雷が出たりウィンドウが出たりすると自身を強化するアビリティを持っております。あとはね、超強防御弾ブラストで敵の防御力下げたりとか、状態上回復持ってるんでね、サポートも可能になってます。あと SS は貫通変化&追撃系の SS なんですけども、 SS ターン短縮持ってるんで割と頻繁に打てます。そこ結構強みですね。高難易度でいうとマグメルとかマリーシ展開、あと近畿18の適性ってなってて、そこのところ手持ち少ない方は結構強いキャラなんじゃないかなっていうふうに思います。弱い点話しますと、現状やっぱりその活躍するクエストがそこまで多くないし、こいつが適性となる高難易度クエストも他の適性キャラがいるんですよね。マグメルだったらマナとか、他にはマリシ展開だったら、こちらもマナ、ノンノ、ザビール、近畿18だったら、最近もう僕は悟空小町でしか全くやってないんですけども、その辺が圧倒的な強さを持ってるんで、そこに多少強いキャラが入ってきたっていう感じの性能でございます。なんで、こいつが突出してね、他の適性よりもめちゃくちゃ強いっていうことはない感じです。あと友情コンボの火力もね、低めですね。どっちかというと炊飯車レーザー L4 っていうのは他にデネブとか持ってるんですけども、そいつらみんなキラー持ってるんですよね。でこいつはキラー持ってないんで、しっかりね、超強防御弾ブラストも当たれば多少火力はアップするんですけども、言うてキラーよりかは威力も低いんで、あと当てにくい、反射レーザーちょっと当てにくいっていうところがあるんで、そこまで友情コンボ強くないなっていうふうに思いました。簡単に言うと火属性の強キャラっていっぱいいるんですけども、そこに並ぶ性能ではないなっていうふうに感じましたね。総評価をしますと、先ほども言いました通り、現状活躍できるクエストでも別キャラの最適性っていうのはいるんで、こいつは全然壊れ性能ではないなっていうふうに感じました。多くのクエストで活躍できるっていう汎用性もなくて、友情による火力も低めなんで、全然これは無理して狙わなくていいかなっていうふうに思いました。このキャラ引いておきたいって思う方は、多分近畿適性がいない方とか、毎月ね玉露やってるけどマリステン回がかなりきついっていう方向けかなっていうふうに思いましたね。やっぱね、火属性マインスイーパー EL のキャラとか結構いますからね、友情コンボが壊れてたりすると良かったんですけども、全体的にごく普通かなっていうところですね。状態上回復がかなり希少性はあるんですけども、無理して狙わなくてもいいかなっていうふうに思いました。すいません、今回キャラ多いんでちょっとテンポよくいきますね。次はコンド&バブルスですね。強い点話していきます。超アンチダメージオール厳重キャラ、ゲージでアンチ魔法陣とアンチ元素壁を持っております。これはかなり希少性の高いアビリティと言ってもいいと思いますね。一応トリプルアンチでございます。で、友情コンボなんですけども、パワー型にしては結構強力ですよね。全敵ロックオンレーザーと超投げ払い、もちろん厳重キラー乗ってくるんで、キラー相手にはバランス型よりもちょっと威力高くなります。あとは、厳重キラーっていうのは近畿7の獄で活躍して、固有の壁ドン SS がねめちゃくちゃ強いですね。これ自走入ってるんですよ。足も速くなってると思うんで、普通の壁ドンよりもやっぱ強いなっていう風に感じます。完全にこのフィニッシャーとしての活躍ができるんで、かなり今後にも期待ができますよね。弱い点話していきますと、現状のクエストで活躍するところは、少ないですね。やっぱこのアンチ減速壁が非常にクエスト少ないんで、今後のクエストの期待がでかいかなと思います。あとは通常クエストですね。厳重が出ない限りは、パワー型なんで出番は少ないかなっていうふうに思います。総評価をしますと、アビリティの組み合わせはめちゃめちゃ高いです。SS の火力もね、超高いんで、フィニッシャーとしての活躍がかなり見込めるキャラですね。さらにアンチ減速壁がですね、最近めっちゃ増えてるんで、これがね、今後活躍する可能性は全然ありますね。ただ現状の話をしますと、こいつがいることによってぶっ壊れたっていうクエストもね、そうそうないんで、
無理して狙う必要ないかなというふうに思います。まあ、このトリプルアンチっていうところがこの第2弾のキャラクターの中では一番未来に期待できるキャラかなというふうに思いました。フィニッシャーとしてね、強いですね。3代目高杉&騎兵隊ですね、ついて話していこうと思います。超アンチダメージオール無属性耐性ゲージでアンチワップを持ってます。ダブルギミック対応かつ無属性攻撃に強い無属性耐性持ってるんで、割と最近のクエストその無属性の攻撃増えてるから結構そこに対しての防御面は強いですね。あとね、敵の反撃とかに結構有効的な拡散弾ですね持ってるんで、まあ、特に近畿24でもそうなんですけども、そこの機動役としてもいいし、あとサポートになる防御力アップもね、味方の左目を抑えてくれるんで結構優秀です。まあ何よりもね、特徴的なのはこの12ターンプラス12ターンの分身号令SSですね。これは通常の号令よりも味方を動かしやすくなってます。っていうのは号令も味方に当たってくれたらその味方キャラ動いてくれるんで、わざわざ高すぎて当たりに行く必要はないんですよね。なんでかなり優秀な号令です。完全近畿24をぶっ壊した張本人ですね。まあ、このような性能を待ってたって感じなんですけども、まあ今後近畿24の適性はもっと増えていくと思うんですけど、現状こいつが一番強いなっていうところになりました。弱い点話していきますと、友情火力ね、低めですよね。言うたらね、長距離花拡散でしかダメージ与えられないし、まあこれも攻撃型じゃないんでね、そんなに火力も高めではないです。あとね、ギミック適性クエストはね非常に多いんですけども、まあ言うて別の共有上キャラで代用する可能性が高いなっていうところなんで、わざわざこいつ連れていかないかなっていうところが多いですね。まあ、やっぱり現状近畿24でのみ進化を発揮するキャラなんで、普段使いはやっぱ良くないですね。総評価をしますと、近畿24、まあそのモンスト内の近畿の中で一番現状難しいと言われてたところを壊した性能です。そこはめちゃくちゃ評価できますね。ただそこ以外の使い道がかなり難しいです。今後、高難易度で、まあ、友情があんまり通らない、かつ、敵の被ダメージが大きいクエストでは再度活躍するんですけども、まあそんな簡単にまた24みたいなクエストが出てくるかって言ったらね、そうでもないと思うんで、近畿やらない方は引く必要がほぼないと言ってもいいと思います。まあ現状はやっぱり近畿24専用機なんで、絶対に初心者向けではないですね、これは。うん。かなり高難易度性能になっています。第2弾を全体的にまとめると、どっちかというとやっぱ近畿用のキャラが多いですね。高難易度系のキャラが多くなっています。普段使いっていうよりかは限られた高難易度で活躍する性能です。まあ、先ほども言いました通り、未来に可能性あるのは近藤バブルスだと思うんで、近藤さんは持っておいていいかなっていうところでございます。 CT はね、そんな絶対狙いとは言えないんですけども、未来に可能性あるのは近藤さんかなっていうふうに思いました。じゃあ次第2弾いきましょう。まずは銀さんですね、続いて話していこうと思います。マインスイーパー L 超アンチダメージオール、ゲージで弱点キラー底力を持ってます。ギミックを火力に変えるアビリティですね。地雷が出たらダメージ 2.5 倍にして、ダメージオールが出たらさらに 1.3 倍にするって感じで結構優秀です。さらに弱点キラーと底力もあるんで、全部発動すればとんでもない超火力になります。地雷出るわ、ダメを出るわ、敵弱点出てるわ、底力発動してるわってなると、まあ、一発の火力が化け物になりますね。砲撃型なんで、長距離次元斬と四反射分裂弾の威力も高めです。そして SS がですね、18ターンから打てる自強化系なんですけども、まあ、これもね、アビリティと相性いいですよね。ギミックを火力に変えるアビリティなんで、殴れる回数が少しでも増えるのはいいことですし、銀さんの神化と進化の SS が混じったような感じなんですけども、周囲の敵を切りつけた後に、一番最後、止まった時は近くの敵に追い打ちするんですけども、その追い打ち部分も進化のところを継いでおりまして、HP が低ければ低いほど、追い打ちの回数、ランダ回数が増えるんで、まあ、底力とも非常に相性がいい、SS だなというふうに思いました。なんで SS 打つときに HP がね半分以下だったら底力も発動するんで、まあそこの見極めも結構重要かなというふうに思いました。最大火力与えるならばあえてピンチにさせるのもいいかなというところですね。かなり強いと感じます。弱い点話しますと、両反射分裂弾ね、ちょっと当て方が難しいし、山竹ゼロみたいなクエストですね、敵がめちゃくちゃ多く散らばってるようなクエストだったら殲滅力は低めかなというふうに思いました。四反射分裂弾も最初当てにくいし、次元斬もまあ1体、基本的に格殺1体っていう感じなんで、多くの敵に同時にダメージ与えるのは最初初ターンとか難しいなというふうに思いました。敵がある程度減ればいいんですけども、バトル開始時とかはやっぱりちょっと友情コンボがちょっと使いにくいなっていうところはあると思います。あとまあ長距離次元斬ですね、シールドとかにね吸われる可能性もあるんで、ステージによっては注意が必要です。
全くボスにダメージが飛んでいかないっていうところもあるんで、そこだけご注意ください。現状探したんですけども、そこまで弱いところはないかなというふうに感じました。総評価をしますと、今回のコラボの超大当たり枠だなというふうに感じました。アビリティが強くて SS の火力もとんでもなく高いんで、これは今後ね、このダブルギミック、地雷かつダメオが出てきた時は貝が効きにくい超殴り特化のキャラっていう風になってるんで、かなりアタッカーとして優秀なんですよね。もちろんね、モーセの進化とかいますけども、こいつは反射としての役割を担ってるんで、反射タイプ接待のクエストでこのダブルギミックだったら、現状銀さんの火力を抜かすようなキャラいないんで、これはねだいぶ強いですね。特に今後もね、がっつりプレイしていきたいっていう方はこの性能は狙っておきたいしのですね、過激全振りでね、めちゃくちゃ殴ってみたいですね、シュリンガーラとか。はい、そんな感じでございます。次、カグラですね。続いて話していきます。超アンチ重力バリア、レーザーストップ、ゲージでアンチワープと底力を持ってます。ガチャ圏では2体目の実装なんですよね。超 AGB アンチワープっていうのは結構ね、ステータス高いですよね。ゲージ込みで攻撃力は3万2000超えます。まあ、そこのところ超 AGB とね、かなり相性がいいかなというふうに思います。あと貫通変化&サイド走り出す SS、 これが8ターンから打てて、しかもこの走り出すやつが、まあ、近くの敵の中心判定に向かっていくんですけども、再度走り出した時もクリティカル出るんですよね。まあ、そこのところがだいぶ優秀だなっていうふうに感じました。もちろんね、超究極カムイでもめちゃくちゃ使えますし、これはかなりいい性能だなっていうふうに感じてます。友情コンボも両方とも非属性なんで、まあ、既属性に対してね、特に強力でございます。まあ、やっぱり超 AGB っていうのがね、かなり魅力的かなっていうふうに感じます。他の超なんちゃらってあるじゃないですか。その中でも超 AGB に関してはあからさまにやっぱ加速して殴れる回数も増えるんで、一番僕は超系の中で強いと思ってるんですけども、それをもらってるかつアンチワープもあるんで、めちゃくちゃいいなっていうふうに思いました。弱い点話しますと、友情の瞬間火力は低めです。先ほどの銀さんと同じような感じなんですけども、敵が多く散らばってるクエストとかだったらバトル開始時とかはね、あんまり友情も活かせないし、貫通する系の友情コンボではないので、ボス火力がねあまり取れないんですよね。どっちかというと雑魚に対しての必中型っていう感じなんで、めちゃくちゃ強い友情ではございません。あと重力バリアとワープ、このダブルギミックじゃないと他のキャラでも代用できそうかなっていうふうに思いました。例えば重力バリアだけのクエストだったら他にもね、超 HP のキャラいっぱいいますし、ワープのクエストだったら他にもね、適性いっぱいいるんで、このね、重力ワープでかけた時はめちゃくちゃ強いんですけども、単体で限ると多少ね、他のキャラに劣るかなっていうふうに思いました。総評価しますと、やっぱりこいつも今回のコラボの超大当たり枠だなっていうふうに感じました。特にね、非属性の重力ワープの枠は結構少なくて、現状ゲットできないテキーラアルファとかもいますし、まあ他には視聴マガトもいますしね、まあ、そこのところを穴埋めしてくれたらかなり優秀なキャラかなっていうふうに思います。まあ、やっぱりね、超 AGB っていうところが評価できます。これがね、ただの重力バリアだったらここまで評価できなかったんですけども、まあ、超 AGB っていうところがいいし、超究極カムイの適性もらったんで、まあ、そこのところも現状をめちゃくちゃ評価できますね。なんで、非属性の重力ワープ持ちが完全に何もないよって方は、これはね、狙って引いていいと思います。ハンゾーンも持ってない、テキラアルファも持ってない、獅子王も持ってないって方はね、ぜひ狙ってほしいなっていうふうに思いました。期間限定系とか通常ガチャ券持ってないって方はぜひ狙ってほしいなというふうに思います。最後ですね、桂小太郎を続いて話していきます。リーゼンで超アンチダメージオール弱点キラー、ゲージアンチブロックを持ってます。機械属性では結構貴重なダメオブロックワークをもらってます。さらに2種類の友情コンボですね、これに弱点キラー乗ってくるんで、特に内部弱点の時に有効的なものでございます。 SS は自強化かつ味方加速サポートのできる SS、まあ、マグミルとかと一緒なんですけども、それが使います。まあ、アンチブロックもあるんでね、割と当てやすいかなっていうところですね。まあ、貫通の弱点キラーを持ちっていうところなんで、ボスオフとかも結構火力は取れます。ステータスもまあまあ高めですね。 HP がちょっと低いんですけども、そこ以外はいいかなっていうふうに思ってます。弱い点を話しますと、友情コンボ両方とも無属性なんで、有利な闇属性に対しても通常ダメージっていうところがちょっともったいないなっていうふうに思いました。さらに SS なんですけども、自強化は減るんですけども、アタッカーとしての活躍はやや難しいんで、まあ、サポート向けかなっていうところになります。総評価をしますと、弱点キラーは近畿銃とか不動明海などの、まあ、雑魚にもね、多数弱点を持ってるクエストだったらかなり優秀です。友情コンボはボス単体になった時にボスとの距離が近かったりすると、ほとんどあんまりダメージが稼げないですね。もちろん距離離れてたら拡大爆破弾がね、だいぶダメージ出してくれるんですけども、
ちょっとまあサポート系のキャラなんで、まあ、アタッカーとしての活躍は難しいし、現状やっぱモンストっていうのはそんなサポート役というよりもやっぱりアタッカーの方がだいぶ必要なんで、こいつは現状無理して引かなくてもいいかなっていうふうに思いました。他にもね、ちょっと氷なんですけども、マグメルとちょっとアビリティ被ってますし、戦争も被ってるっていうところなんで、運悪のマグメル使うっていうパターンもね多少出てくると思うんで、まあこいつは現状海外一応いるんで無理して引かなくていいかなっていうふうに思いました。以上ですね。一つ得るのは、第1弾の重進化は第2弾よりも全体的に優秀で、使えるクエストも非常に幅広いんでいいかなっていうふうに思いました。まあ今回のコラボガチャっていうのは一度で一応6体キャラ狙えるんで、第1弾のキャラ持ちが少ない人は第1弾を引くべきだなっていうふうに思いました。で、逆に第1弾全部持ってる、第2弾はちょっと迷ってるっていう方は、まあ今回第2弾ちょっとその近畿寄りの性能なんで、まあ、近畿適正全然持ってないよって方は第2弾そのまま引いてもいいんですけども、近畿やらないけど第1弾は全部持ってるっていう方は第2弾は保留でいいと思いました。極端に言うと第2弾は近畿より限られた高難易度で活躍する性能が多い、第1弾はいろんなクエストで使える汎用性に長けているっていう感じですね。なんで、まあ、迷ったら第1弾でも持ってたら第2弾でも、第2弾は近畿寄りなんで、近畿やらないとか近畿の適性他にもいっぱい持ってるって方は引かなくてもいいっていう性能になりました。はい、ちょっと長くなったんですけども、今回はこれで終わらせていただきます。超究極ファミリーね、まだ買ってない方はぜひ頑張りましょう。それではご視聴ありがとうございました。わかりやすかったよとかあればぜひ高評価、チャンネル登録の方もぜひお願いします。それではありがとうございました。バイバイ。